5月の6日金曜日です。僕の今日のメルマガのテーマです。いよいよ本日開催。僕の主催する YouTube マトリックス YouTube ショート実践会合同のこのセミナー懇親会に10名様ゲスト無料ご招待ということですね。今日の午後ですね、15時から品川オフィスで、このね、セミナー、そして、近くの居酒屋に場所を移しまして懇親会を行います。ということで、このね、連休明けました。あなたのね、業界取り巻く環境もどんどん動いていると思います。ぜひですね、この YouTube の成功実践者たちの生の声に触れていただきまして、懇親会でですね、ぜひ一杯飲みながら、あなたのこのね、連休明けの戦略を大いに語り合えればと思います。ぜひ多くの方ご参加いただきたいと思います。